はい、皆さんこんにちは。はい、昨日初めて私のチャンネルにもメンバーシップ制度を導入しました。しかしですね、私の YouTube を iPhone で見ている方々がこのメンバーシップ加入のマークが出てこないんだと私に教えてくださいました。私もこのメンバーシップが初めてだったので勉強不足でした。その点本当に申し訳ございません。はい、それで今から iPhone でも私のチャンネルのメンバーになれる方法を皆さんにご説明いたします。まずですね、 iPhone でメンバーシップに加入するためにはこの Chrome というアプリが必要です。皆さんが今見ているこの YouTube は Google が作ったんですね。 Google はこの Chrome も作ったんです。なので安心してダウンロードしてください。ちなみにこの Chrome はですね、インターネットエクスプローラー、つまりインターネットに接続できる、そのようなアプリです。はい、ここに Chrome と検索をしてください。はい、これが Chrome ですね。Chrome をダウンロードしてくださったら、はい、Chrome に入ります。そしてこの YouTube、はい、このページからですね、一番上のこの点、これです。これを押します。はい、ここからですね、下に行きます。下に行くと PC 版サイトを見る、これをクリックしてください。ぴょん。はい、ここから私のチャンネルの韓国男子 TV を検索してください。私のチャンネルを押すと、はい、メンバーになるというボタンが見えますね。これをクリックしていただいたら私のチャンネルのメンバーになれるんです。はい、昨日12月8日から初めてメンバーシップを導入しました。なのに今メンバーシップに加入してくださった方々は35名様です。すごい。はい、私の予想を超えてたった何時間だけでこんなにたくさんの方々が加入してくださるとは本当に思わなかったんです。はい、本当にありがとうございます。このメンバーシップっていうのは加入してくださった方々が増えたら増えるほど使えるスタンプも増えるんです。なのでこのように面白いスタンプも作る予定です。これからも頑張ってもっと面白い YouTube、 もっと有益な内容を作るために努力いたします。はい、今日もご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。あっぴょん。